彼女みたいなガーディアンのせいでここは嫌われてるんだ。なぜ彼女を仲間にした？一体何人を犠牲にするつもりだったんだ？勘違いするな、彼女も犠牲者だ。彼女は自信過剰、世界を救うことを夢見る理想を追い求める子供。最後のウェーブは私に、私は最後まで立ってるとさ。彼女は素人、目先のことしか考えないただのバカ。無駄の長物。でも騙されるな、彼女は危険だ。楽に倒せる相手ならばここにいるはずはない。彼女は信用ならず手堅い。お前を止めるつもりなんだ、永遠に。さあ、これが最後に。監修がどうだ。監修を殺せば自由になれる。してたのと違う。仲間たちみんなの期待を背負っているの。お前を逃がしている。それは死よりもひどい運命。一体お前は何者なの？なぜここにいるの？なぜこんなことを。他にどこへ行くって。ここなら力を発揮することができるもの。戻るのよ。
代償を払う覚悟はある。お前を見てもわからない。私たちはとても似ている。撤退して、お願い。向こうに行けない。わからないの？お前がいるから私の世界は弱くそして死ぬ。お前が最後。やめて！撤退して、お願い。お願い、手を握って。友よ、これで終わりだ。厳しい道のりだった。でも彼女で最後だ。やっとだ。あの扉を抜けよう。このために今まで戦ってきたのだ。初めてここに降り立ったあの時のお前とはもう違う。戦う価値があるかどうか、人はそれぞれ見極めていかなくてはならない。
ライダー確保。戦闘プラン再開。
りなさい、ライダー。ターゲット惑星に関する報告を見てみましょう。惑星レポートをアップロード。結果不十分。手動確認。惑星どうかを確認せよ。惑星どうかを確認。侵略プロトコールを開始。軍をアクティベート。軍を配備。3、2、1。